私もね、あのなんかここのとこめまいがね、夜起きたりとか、うん、朝起きてこうやって椅子に座った時にめまいが起きて、うん、この間1週間ぐらい前もちょっとめまいが夜出て、うん、でまあ何秒半ずつもう大腸に収まってたらね、20分ぐらいでずっと目つぶってて、でまた上ってまだ目が回ってて、でも何秒止めたら治っちゃったのね、うん、だからまあ大腸にありがとうございますって言って、ほんでこの前また朝起きて椅子に座ったりなんかやっぱりちょっと目がしちゃって、でその日ちょうど朝仕事の日だったんです、うん、でちょっとだからこの畳の上横になってもう大聖人様何名もやったら5分で治ったんです、うん、それでもうすぐ車に乗って仕事行かれたんですね、うん、で全然大丈夫で、うん、だそういう時はたまに起こるけど、もう大聖人様ってもう何名もねえこと言ったら治っちゃってね、うん、もう本当にもうこの仏様一連大聖人様絶対なんだと思って、うん、もう朝晩朝起きたらご飯の支度して、あのご飯炊かない時はあげないけどお水だけあげても5時か5時半ぐらいにはもうゴンギあげて仕事の時はね、うん、それでまた帰ってしたらご飯の支度するのも帰ってすぐゴンギあげて今日一日ありがとうございました、もう体調もね良くなったし大丈夫でしたありがとうございます、であの介護の仕事でも私たちは看護婦やってても介護さんがいろんなことを木下さんいいよ私やるからいいよって言ってくれるんですよね、うん、いや悪いねって言ってもう、うん、あんたよこっちやっててって言うからじゃあそっちやってるねって言ってそういうふうにやっていいことがねあってまた間もある時もありますけど、ね、あの一人はちょっと意地の悪い人がいたけど、うん、あなんかその人今度他に転勤するからねって言ってそうなんだって言って、うん、そのちょっと意地の悪かった人はの方に転勤したんです、うん、でこっちに医務室にいた人が他の職業に入ってで結構みんないい人でねもうみんな助け合ってくれてある時この間1週間ぐらい前介護さんってその人と話はあんまりしないけど仕事もあんまり一緒につかないんだけどその人が私商品券なんか大原でなんかなんだっけすぐなんかお店でこの券をあんまり使って買うところがないから、うん、あと2、3日しか品質がないけどあんたにあげるからってだって何言ったらその6000円も私くれたんです、うん、私は大原でそのベーシアだかなんだかそのね大きいなんか券が、うん、使えないんだって、うんうんうん、使えないっていうか買うところがないみたいなね大原はあのそれを扱ってるお店があるから、うんうん、そうそう扱ってるお店は行かないから、うん、あんたにあげるからって私にくれたんですね、うん、いやいいよあんたそんなこんな大金なんだからでも私はいいからあんたにあげるって、うん、そういうことってほとんどないんだけど、うんそういうふうにしてくれてね、ああ大丈夫ありがとうございます。じゃあ私がこういうふうにやって買ったばようちの近所の店でって。それでそういうふうにしてね、まあちょっとその人に後からちょこっとしたのあげたけど、でその人も体また私が、そんなこといいよって、でも気さくにね、話したりなんかして、お店にちょっとこっちの近くのお店に買い物行っても、ちょっと意地悪の、あの店員の人が何人かいたんですね。だけど、あの他の人がよくしてくれて私に。私の顔見ると頭下げてねちょっとなんか言いにくいんだけど半額なんか私こうやって見てるとその太った人が来てね貼ってあげるみたいなことで貼ってくれるの貼ってくれる、うん、半額にしてくれちゃうんだすごい大丈夫様本当にやっぱりすごいおばさんさん、ね、やっぱり事業下駄ができるじゃないですか、うん、だからやっぱりあの私は来たと思って貼ってくれるんです、うん、でその前は意地悪い人が3人ぐらいいたんだけど、うん、その他は見えないで私興奮してだって他の人がよく来てくれて学なんか言わないん貼ってくれるんですよ学は言わない貼ってくれたりして、うん、あ、あんたくさんって貼り終わって貼ってくれてね半額の返って昨日もちょっと仕事の昨日仕事休みだったっけちょっと現地さんってお店に寄ったらあのサンドイッチ半額になってなかったんだけど私も急いだからいいや今日ご飯あんまりないからサンドイッチ行ったら私のカゴの中見て若い女の子が半額も貼りますってカゴの中貼ったサンドイッチで貼ってくれたのそういう人ってないでしょないねカゴの中までやってくれる人、ね、もう本当にああ大正院様なんか忍者ありえないでもその、ね、若い子と話したことないのその子が私がカゴに持ってサンドイッチ一つ棚にあったのをあ今日半額ないやと思ってでもそれカゴにねしたら半額貼ってあげるって貼ってくれたんですよおめえ、小さな尺幅がすごいよね、すごいよね、尺幅ばっかり落ちてるからすごいよね不足だよサンセルイレブンでもどこって一人で終わったそんなこと言わないねあとから平野さんと長男の方にね、毎週土曜日は行こうって言って、ね、平野さんもじゃあ行かれれば行こうって言って平野さん車の中で待っててくれて私が広告文渡してこんにちはって渡して私車バックとか下手ですから
あの部屋に貼っててくれて。この間100件近くやったんでしょ。この間100件近くやったんでしょ。もうそう、結構ね、もう500万円の紙ないよ。でも広告物もないって言ったら、じゃあいいよっつって、うん、じゃあ今度行ったらまた11月ほら宮崎に行った時さ、500万円買ってたんだけどね。それ私が、あの名前、名字、電話番号入れてさ、できたのだけ持ってさ、言うんだけどね。それでね、あと私の親戚の、あの姉の旦那が、亀田に入れたんですよ。俺が死んでもきっと長男まで来んでね。それで、もう行った時には、あの私、亀田まで行かないから、じゃあ乗せて行ってっつって、あの親戚に乗せてってもらって、一緒に行って、その時には点滴やって、もうおかゆで何も食べられない、食欲もなくて食べられなかったのね。で、私何もこれを唱えて唱えても良くなりますように唱えてたら、1週間、私が行ったのが例えば 2,3 日前行ったとしたらでしょ、私の後すぐ退院ができる。え、退院できたの？うん、あの町でね、あの家で退院ができたからとか、もう大将にさん、もうくどくだ、もう大将にさん、ありがとうございます。だって、おかゆも食べられない、点滴やってたんですから、もう帰ってこられない。でも私、一生懸命でね、ナミホゲ、大将にさんと唱えてたら、私がうちに帰ってきて、2、3日前で、今日退院したからって、ああ、じゃあよかったねって、でも私、姉にも言ったの、こういうわけで、こういうふうにやって、今回私負けたんだよって、もうすごいくどくでしたよね。それで、この間、私の姉が亡くなった時も、もう、全然苦しまなくて、私も医療センターに仕事の帰りとか寄ってたりしてたんですね。そしたら、あの医療センターの職員が、あ、今度こっちの部屋に移りましたよって言ったから、あ、もうダメなんだなと思ったけど、女の子を褒めて苦しまなくて、全然苦しまなくて、顔もそうも全然変わってないんですよね。ほで亡くなったって言って、仕事の帰りに寄って、病院に寄って、私はすぐ何名ほどいて唱えて帰ってきたんだけど、葬儀になっても全然顔がもう、綺麗で、ああすごいとか思ってね、もう大丈夫、本当にもう信じられないくらいにね、あのそういう感じでしたね。だから私もちょっと具合悪くなったけど、もう南無法蓮経唱えて、だから職場でもね、あの今みんなちょっと柔道の人もいるけど、柔道の人ちょっと私車椅子があんまり苦手なんで、足腰痛いからちょっとやりにくいなと思った、皆さん やるからいいよとか、また私がいないとその人がもうトイレ誘導やってくれたりとかね、そういうふうにしてすごく助けられてますね。だからもう常にもう朝晩の盆上はたとえないであっても、もう朝起きたら少しご飯の支度したらもう先に盆上をあげて、それからご飯食べて、それで私今日仕事だって言ってもう4時か3時半には目覚めてもう起きるんですね。それで盆上をあげて、それで仕事に出て行って帰ってきたらもうすぐ盆行が先だと思って、盆行先にあげて、それからご飯食べたって、ね、ご飯食べる前とかに盆行やって真似できない魚とか、真似できないできない。あとご飯食べたらご飯とお水を先にあげて、あれして、それから盆行あげてね、それだけはもうやってますね。小さなね、尺木だけど、うん、すごいよでも土曜日はね、平野さん、あとは私が一人で、家具の時は一人でちょっと寄って、でもそれだけでもすごいと思う。セブンイレブンの人とかも、その何秒骨折しながら渡すと、あ、はい、じゃあ読みますって読んでくるの。中には、あ、いいです、いいですか、じゃあいいですよって、ね、渡した時に、あの、これ、検証会とかね、昭和学会とは違いますから、何を貼っても救われますからって、あ、はいって言って、喜んで受け取ってくれたりしてますよね。だからもう本当に、ありがたいなと思って、ね、それがお前の生成方を助けてんだよ、ね、そうだよね、うん、この間本当にね、前がね、起こっちゃって、うん、ああと思ったけど、うん、治っちゃったってのは本当に自分でもびっくりしちゃってね、うん、で朝起きて仕事だったのに椅子に座ったら、であった目がたかベッドここに畳横になって5分ぐらい何秒ほぐったら治っちゃったんですもん、うん、それで、ああもう大丈夫だ、じゃあ車乗れるなと思って、うん、車にもう10分前ぐらいですから、もう仕事行く前の時間が、うん、それで車で全然大丈夫でしたね、うん、その日も仕事が進んできて、あ、こんなありがたい、もう日蓮宗師もすごい、もうね、大聖人様すごい孤独だと思って、うん、もう何よ、車の中でもずっと唱えて唱えて唱えてね、うん、あと仕事でちょっと書き物やった時もちょっと暇があると、もう何よ、大聖人様って唱えてね、うん、もう本当にね、
で帰りも「もう大変にありがとうございます」って「これからうちに帰ります」みたいな波骨ちょっと唱えて帰ってきてね、うん、本当にすごい助けられましたね、うん、だから薬と同じですよ、うん、本当に薬と同じですよね薬だね、うん、薬飲んだってさ、薬飲んだって聞かないけど大丈夫じゃないでうちのはダメだったもん、そうそうだって薬飲んだって治らない時あるんだから、ね、それが何にも法令でお金も払わない、何にも払わないで助かっちゃうんですからね、うん、すごい本当に苦力ですよね、うん、これうん、私もだって死にはぐったもん、ちょっと前、うん、何日か前、うんうん、あそう心臓で、うん、だからやっぱりね、私の胸の締めちょっと苦しくなる時もあったけど、今それが起きなくなりましたもんね、うん、だから治るね、私も、うん、ほらすごいあの病気2つ、うん、あと足腰とか膝とか痛いけど、でもだいぶ良くなってきてね、うん、あのだから自分でこう気をつけて、つまずかないように気をつけたりね、うん、いろいろしてますけどね、うんもう本当にありがたいですよね、これはね、うん、だって、ね、どこが、ね、薬に返事るんだから、マンミホレンゲ教は確かに薬じゃ治んないよね、薬じゃだって、どこもそれこそ、ね、治んないもんね、だからあの、検証官のね、あれもほら、読んでね、どこが薬にね、返事るっていうふうになってるからさ、だからもう本当に大苦力いただいてね、だってめまいがしちゃって、そんなすぐ車で乗れないですよね、よくならないですから、普通だったら。甘いもんばくてかだよ。甘いもんが大好きで食べちゃうんですけどね、まあ、少しずつ避けるようにはしてますけど、見ると食べるからって。うでも分かる、介護の仕事してたから、介護の仕事って並大抵じゃないって、動いてばっかりいるから、すごい体力消耗するんですよ。でものすごい汗かきだから。そう、それそうすると甘いものすごい食べたくなるの。だから私もやってた時に、甘いパン2つぐらいいつも毎日食べてたもん、やっぱり。分かるな、だから。看護婦のお風呂のお風呂場で、脱衣所の方で処置しなくちゃいけないんだけど、うん、私は介護さんの方が、施設をもう開けなさいいからって、こっちが処置をやるからって言うから、ね、もうそれも大家族で、大家族ですよ。だって、お風呂場の方に、脱衣所で ね、 本当にね、介護の食堂を薬つけたりなんか薬つけたりするのは大変なんですよ、私はせっかくだから。だけど、それはこっちではやらなくていいって言ってくれて、でこっちも出た方でドライヤー、お風呂からドライヤーして、あとまあトイレ誘導のちょっとヨタヨタしたさ、トイレ誘導するけど、ちょっときついなと思ったら、この会社といけないなと思ったら、看護師さんお願いしますとかって呼ぶと、デザインってくれたりしてね、あれで私たちやるからって言ってくれて、あんたはそっち見ててって言うから、あったら分かるって、こっちでいいよ、私って、うん、いいよいいよ、そっちやっててよって言ったら、でもそれも本当にね、大苦労ですよね。だからすごい